てる。さあ、お待たせしました。と少し目つぶってたらいつの間にかね寝てましたびっくり。なんか普通に夢見てたんですけど。いや、何、どんな夢見てた？でも起きた瞬間忘れちゃって、なんだっけな、なんかもう一瞬悲鳴上げた、みたいな。びっくりした。寝るつもりなかったわね。これ見て、ここすごいことになってる。痛い。バーって出ない。マッサージバットみたいなで、マッサージベッドに何これ、なんか顔をはめれるじゃないですか。そういうにはめたまま寝てたらこうなってた。画面で映ってるんですかね。映ってるほら。あ！やばい。最悪。ちょっとカクカクしてやだ。うん。ん？ええ、チャネル入ってる。今日の寝方片付け中だいめやだ、うん、跡がついても可愛いとは。皆さんお仕事お疲れ様です。ほんとなんか17時からってさ、みんなお仕事中やん絶対。だから見れないよなとか思いながらてます。やほん、二重なのはいつもやん。うん、ちょっとだけランちゃん、ついランちゃん。どういう。うん、お仕事休憩お疲れ様です。今日はね、今ね事務所にいます。イエイ。かわいい、かわいいですよね、猫ちゃん。今日猫ちゃん、猫ちゃん、猫ちゃん、かわいい。うん、まあテレワークとかお疲れ様です、みんな。なんちゃんはね、今からレッスンですね。はい、寝てました。そうそう、ランちゃんも一緒に寝てたんだからね。すごくない？起こしてきました、起きた時に。そう、なんかめっちゃ飛び起きてて、うん、そうだよ、17時からって言ってんのにねえみたいになって、でランちゃんみたいな。ランも一緒に寝てた。ランちゃんもいつの前か寝てた。うん、自主練なのでランちゃんは。はい、そうです、そうです。みんな今日は長い道のり。そう、いや、ランちゃん今からレッスンしなきゃいけないんだよ。そうです。そうなのに充電してるんです、今もう一個のやつを、もう一個のやつを使うのに。多分、うん、充電がないので、またもう一回寝ると思います。寝ません。もう寝ませんよ。次たぶん寝ちゃった起こしてくれる人いないから、キザで夜になってると。そうだよ、思うんでやめます。真っ暗になってるかも。この間もレッスン終わって、うん、終わってかな、なんかいっぱいメンバーいて普通に寝てたんですよ、うん、で普通同期とかなんか先輩とか見たから誰か起こしてくれるだろうみたいな気持ちで寝ちゃって、うんうんうん、で起きたら誰も悲しいよ。悲しい。一人で待って待ってみたいな、ちょっと気まずかった。気まずい。それは起きたら誰もおらんくても、だからみんなね、いい人だよ私は。そうですね、いい方だよ。そう、さすがにそれはやばい。やば、
ホテルとかでもさ、同室だった時に両方遅刻してめっちゃ恐怖やない？2人仲良く遅刻した。そう、2人仲良く遅刻したって話だった。うん、です。そして誰もいなくなった作品みたい。あ、そう、明日M ステぜひ皆さん。明日だっけ？違いますよ。違うよね。M ステは明後日。12か12が M ステ。明日はあれ、明日は何でしたっけ？ベスト明日もまた番組え、今ピカってなったね。で、前カラオケの時もこう声鳴ってて、怖い、怖い、うん、また番組出ます。お楽しみに。見ます。うん、で休憩時間というか、まあ休憩時間か、まあ空き時間を有効に使おうと思い。今ですか？そう、今の時間。そうです、ね、そう、どのくらいやろうかなっていうのは特に決めてないです。でも18時くらいには終わりたいなって。待ってます。ピカッとなる瞬間見たい。なんならん。あ、なった。どうだった？え、電気が消えそう。うん、じゃらんは。そう、何？何？前髪。ああ、なんで？今何分ですか？じゃあ今20分なんで、はい、まあ30分にはやります。うん、やりました。充電も溜まってるだろうので。はい。ラニちゃんはそうらしいです。はい。じゃあ10分ここで。おります。はい、了解。はい、私は、はい、はい、はい、私は、私は、はい、これからインスタグラムみゃんさんといったあのオーマイカフェについて話します。どうぞ。はい、あの2人で行ったみゃんさんがすごくチップとデールがすごく好きだったらしくて、可愛くて、うん、はい、カフェに行ってきました。予約してカフェに行ってきました、はい、予約制なんですね。予約制でした。おお。で、なんかもともとはなんか行く日が決まってたんですけど、はい、なんか勘違い してて日程をね、完全にね、みゃおさんがねああみたいな。なんか見た時は9月で、まだ10月でだ、10月で、でなんか、あ、でもこれ11月から、あ、違う、嘘、嘘、嘘ついてるね。うん、嘘ついてます。なんか頭回ってました。月を間違ってて月を間違ってて、はい、で行ってきました。そう、ようやく行けたっていう1ヶ月越しの約束って感じ。そんな人気なんですか？めっちゃ人気らしいです。ねえ、まあでも楽しかったです。美味しかったし。はい、以上です。はい、そう、人数制限がちゃんとされてて、予防に、感染予防しっかりされてました。固まるね。そう、電波が悪い。ここ、ここ悪いですね。前も悪かったよね。でもここしかない。前何？え、それね、なんかいるのかな。いそう。やだ。なっちゃん後ろ。ね。おばあちゃん。
ばあちゃんごめんね。うん、イエイ。寒くないよここちょうどいいです。うん、誕生日だって。おめでとうございます。 XXさん、クイズタイム。はい、うん、あ、ポッキーとプリッツの日。ポッキーとプリッツ、あ、明日ですよ、うん、日で。え、買ってたね、はい、後で1本食べます。早撮りポッキー。早撮りポッキーする。で、なんかめっちゃびっくりしたというか、個人的に面白かった話なんやけど、なんかスケジュールみたいなの組まれてて、そこになんか予定画に書き込まれてるんですよ。なんか Google のやつがあるんだよね、そういう管理できるやつが。で、マネージャーさんがなんか随時そこに追加してくれるみたいなやつを見てて、なんやろな、その案件とか、なんかに概要みたいな感じで書いてあって、で、何にもない日になんかポッキーとプリッツの日だけ絶対書いてあって、それは書くんやみたいな。マネージャーさんが書いてる。マネージャーさんがふざけて書いてるっていう、ちょっと遊び心をねプラスしてみたみたいな。怖い。そう、うん。っていう話。だからポッキーとプリッツは絶対ゲットしたいと思います。あ、ポポロデイ。そう、韓国でも似たお菓子があって、うん、ポポロっていう、あ、ペペロか、ペペロペペロっていうゲームらしい。ゲームじゃない、お菓子らしい。もうダメだ、ほんと人間やめよう。重い、罪重いんだ。人間やめようよ。怒られるね、親にね、うんうん、せっかくもらったこの命。せっかくやったこの命。なんか先があるじゃん、スキルでかい。そう、うん、しっかり頑張っていきたいと思います。はい、まあ、寝起きですから、うん、頭回ってないです、はい、あとはちょっと薄くあー、でもまだある。やだ、見せらんない。最近センター分けしてるんですか？うん、分けてる。でもセンター分けじゃないけど、伸ばしてます。伸ばしてます。あ、でも両方できるように真ん中だけ、まあ、切るつもりですね。短めに作って両方できるよみたいな、やります。メイクさんとそういう話をしてます。そうですか。寒いよな、ね、なんか急に寝るよ。あはははははははやっぱおかしいよね。なんで、待って待って、なんでおかしい、おかしい、おかしい。 え、つけた。え、なんかいたじゃないですか、ここに。遠隔操作できた。え、一回切ってみて。ごめん、ありがとう。こう、ありがとう。あ、急に寒い風が舞い込んできた。え、ほんと寒って思って。え、ね、やだもう。なになに、なんか遠隔操作できるん、ここって。え、できないですよ。あ、でも止まった、止まった。クリストさん、よかった。ええー、そんなさ、そんなねえ、レッスン上なんだがって感じじゃない。うん。
うん、あそういうなんか現象的なやつねあるよね。なちやった？やってないですよ。普段ここにこうやって座ってたじゃないですか。ずっと一緒にいた。長すぎですよこうやって。ずっと一緒にいた。うん。ゴムゴムの実食べたんかもしれんや。うん。ゴムのゴムゴムの実食べたからさ。お前らワンピースわかんない。ダメや、繋が話が通じません。ダメでした。いやゴムゴムの実はわかるんですけど、うん、その効果までは。うん、ちょっと存じ上げない。まんまやん。え？ゴムゴムの実。あ、ブヨンってなるとこですか。あのルフィが食べたやつ。はい、うん。あ、タイマー設定かけてたのかな。え、確かに。だったら申し訳ない。え、タイマー設定とかできるんですか？できるかもしれん。へえ。もうすぐ18時。30分なんで、嘘今、嘘何時？違いますよ、ビビった5時29分ですよ。ビビったよ、やられたね。本当ですよ、やられた。うん、確かに壁薄いと隣でリモコンでさ、テレビつけるやん、そしたら隣の部屋のやつもついちゃうみたいな。へーだね。うん。さっき行ってきたんです。え、かわいいなって思ってた。勝手に勝手に見せる。どうぞどうぞ。イエーイ。めっちゃかわいい。久しぶりにごてちょごてごてにしたくなって。違います、リボン、リボンかよ、かわいいね、かわいいね、めっちゃかわいい。そうなんです、俺そうかわいい、かわいい、小指かわいい、うん、でけけね、私と違ってこった音色します。みゆさんはあれですもんね。私はナチュラル派です。今はない。私はあ、ちょっと私は大切にする派です。いや、まだで大一回やったものを大切に残す派です。これ大切にしてこれは大切にしてジェルネイルね、一時期してたんよ。え、してた、してた時あんまなしなかったね。そうね、そうだね、うん、こんな交流なくて、うん、交流交流がそこまでなくて、うん、そう、やめてからはもう、もうペラペランです、ペランペランです、うん、かすかに撮影で使ったものがかすかに残ってる、うん、もう剥がれてるレベルじゃないですもん、ね、もう取りなよっていう、爪の真ん中にそうちょん本当だよ大変。ね、ネイル顔赤色がめっちゃある、似た色がめっちゃある。え、でもこの間赤色ノベルティでゲッティングしましたよ、うん、ゲッティングしちゃいました。使った、うん、まだなんか、うん、これはクリスマスっぽいなって思って、うん、まあこれやっちゃったんで、うん、これが取れたら、うん、まあセルフやろうかな。お、じゃあお話し会とかで見れるかな。そうですね。お、なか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 な。うん、もーちゃんは毎回自己紹介してるね、配信で。けど私はしてない。知ったを見ず、上を向いてマイペースで頑張ります。下を見るです。見るって言ってない、一回も下を見る、見るです、一回も言ってない。うん、ひだみえみです、よろしくお願いします。絶対バレないですよ、一回言っても。うそー、ひだみえみです。1個目だけでかく言って、みえみです、よろしくお願いします。じゃあ今度、今度明日ランこれなんで、明日ランやりますね。小林ランです。え、ダメダメダメ、小林ランなんです。
ランです。ランラン。ラン。ランなんなんです。ミンプです。やばい。ランなんです。ランなんです。ねえ何やってんですか。ラン、うん、ですラン小林ランですアンアンめっちゃアン小林アンアンですパンダ埋めそう埋めそうパンダみたいじゃなくて埋めそうなんですか、うん、シャンシャン、シャンシャン、リンリン、ランラン、ランラン、ランラン、シャンシャン、リンリン、ランラン、シェンシェン、シェンシェン、シェンシェン、シャオシャオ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 、かわいい、うん、シャオシャオいいね、うん、シャオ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 レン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 はいなかったっけレンレンリュ、リュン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 何でも出てくるリュンリュンでもなんかさ100年先とかになったらさもうなんかさリュンリュンとかさ、うん、あ多そうそうですねペンペンはペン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 はそれはもうペンギンそれもペンギンしかつけちゃダメですよペンペンはパンパンはパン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 ペンピンピンパンパンカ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 ンプンプンプンカンカンカンはいたかカンカンはいたカンカンはいた、うん、コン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 これはキツネですねケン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 になるなあデンデンえデンデンかわいいやんデンデンテンテンもいつかでいつか来そうルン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 は可愛いすぎる。ね、可愛い。チャオチャオ、チャオチャオ可愛い。うん。キュンキュン。え、キュンキュン来たらやばい。キュンキュン来たらやばい。うん。でもなんか何百年後とかにはもうキュンキュンって言葉なくなってんのかな。え？そのパンダの名前とかになってたらどうする？え、確かに。え、名前ってさ、キュンちゃんさとか。流行りの名前何なんですかね。ね。100年後。めっちゃなんか未来人が未来人となんか会話してる感じの投稿を見たことある。え。なんか何百年後から来ましたみたいな。え、ツイッターですか。ツイッターとかかな。なんか有名になった一回。あ、え、なんかね、ありますよね。そう、あれ見た。え、あれですか。なんかオリンピックのメダル当ててた人。え、そうそうそう。当ててた人。そうそうそう。でもあれなんかあれですよね、うん、事前に全部投稿しといて鍵垢で、うんうん、であの27個、うん、実際当たったやつだけ、うん、それ以外の投稿は消して鍵垢解除してやったみたいな、うん、裏技か分かんないですけど、でも本当なのかな。え、でもすごいですよね。すごい。え、でもなん、え、そういうの信じる人ですか、うん、え、なんか聞くだけ聞きたい。信じたいけど、うん、なんか本当なんかなって思っちゃう、うん、占い的な感じ。それこそ、あ、確かに面白いなって。未来、うん、ハロハロとか可愛くない。ハロハロ可愛い。ハロハロ生まれた。ハロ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 、うん、何でもできるわ。ウィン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 言いづらい。ウィンウィンな関係、ウィンウィンな関係、ウィンウィン。てかさ、GU でさ、ポケモンのコラボグッズ出るの知ってる？めっちゃ可愛かった。あのミスドのやつは見ました。あ、あれ可愛い。ピレグミも美味しかった。出るんですか？ん？出るらしかった。美味しかったし。何？え、なんか
嵐めっちゃなんかコロコロするからお互い話コロコロしてる。そうコロコロ変わるからプレゲも美味しかったし、プレゲも美味しい。 あと話戻ると話戻ると GU とのコロコロ主もめっちゃ可愛くて、パジャマがすごく可愛くて、あとね、あのメイク道具入れも可愛かった。メイク道具入れなんか売ってるんですか？いろいろあった。なんか可愛い。そう、発売が楽しみ、うん。ポケモンはちっちゃい時にゴーリキーが好きでした。こうあえめっちゃいかつい、いかついんだ意外と。ゴリラみたいな。意外といかつい。いかつかった意外と。私普通にトゲピーとかさ、可愛い系、ちっちゃいやつ、可愛い。ちっちゃいやつが好きだった。トゲピー。トゲピー。うん、トゲピーの表し方ね。トゲピー。ちょっと早めに終わろうかな配信。ランキングもちょっと読めそうにないから、登壇してる方だけ読んで終わろうかな。戻った、でもよかった、戻ってよかったです。皆さんよかったです。安定してるの？なんでだろう。そういえば照明のチカチカもなくなった。めっちゃ赤くない？なんでこんな赤いんだろう。なんですよ。なんで Wi-Fi 逆につけたんですよ。あ、仕事頑張ってください。お仕事頑張ってください。応援してます。また固まり始めたと。アンテルしてる間に読んじゃいますね。13位からいきます。ウィンパディさん、13位おめでとうございます。そして12位がカラダニピースさん、12位おめでとうございます。そして11位がテオネオさん、11位おめでとうございます。そして10位がリムさん、シビビチュカヤ。そして19位ですね、9位がハッピーミューシ、クイチュカヤ。そして8位がヨンワンニ、パルイチュカヤ。そして7位がジアリングさん、チルイチュカヤ。7位おめでとうございます。そして6位ココーンにゆくいチュカヤ。そして5位がマイさん、5位おめでとうございます。そして4位が元気くん、4位おめでとうございます。そして3位がヌコッパ、寒いチュカヤ。そして2位がチェンジ DC、2位おめでとうございます、チュカヤ。そして1位がザゼロさん、1位おめでとうございます。はい、でちょっと変わったので、5位にマイさん、5位おめでとうございます。そして6位にココンにゆっくりチュカヤ。あと誰が入ったかな。9位がハッピーミューシー、クイチュカヤ。そして12位がおつぶちゃん、12位おめでとうございます。カラダニピースさんは読んだからね、だから大丈夫って。おねおさんも読んだしね。はい、いかがでしょうかね。ちょっと今日は電波の都合上、登壇している方だけ読ませていただきました。こちらこそ、みんな忙しいのに見てくれてありがとうございます。そう、早めに終わっちゃってごめんね。ということで、明日はベストヒット歌謡祭です。楽しみに。明日はね、いつ配信できるかな。